ご存知マッチでございます。3年連続、拍手ありがとうございます。3年連続の、出番で、今日ねちょっといきなりなんですけど、団長ひろみから、ちょっと相談を受けまして、今日のこの場を作ってもらった、青年団、ほんで勧誘会、村方さんにどうしてもちょっとお礼を伝えたいと。そのお礼を歌にして返したいということで、ひろみに相談を受けまして、この場でひろみにちょっとその歌を歌わせたいと思うんで、皆さんちょっと聞いてもらえますか。ほら、何もちょっと入らせて。今から。本日2度目でございます。今の歌聞いて、村方の方、青年団、勧誘会、ほんまにまだ胸熱いんだとはもう、泣いてんねや。男が泣くのは生まれた時だけや。言うとる場合があるな、これ。今の歌聞かせてもらって、
ひろみにちょっと話聞いたことがあってね、ひろみが、ずっと憧れてた夏に、ひろみの親父みっちゃきさんが、南走した時、日の丸の琴坂登って僕も同じ景色見たいですと、その話聞いた時に俺らもドライバーなんかできへんかなと。残念ながら今年はなコロナでならんかったけど、なんとか同じな景色を俺らでも見せたりたい、その気持ちでちょっと俺らもいろいろ動かしてもらって、できる限りのことしたから、ちょっと受け取ってくれよ、役員みんなで、俺らの気持ちでやってくれよ。秋の
ただいまより令和3年のフィナーレを行います。部長挨拶、部長よろしくお願いいたします。皆さん、こんばんは。観光地区の部長です。今年の4月から部長を務めております。今年も祭りがですね、中止になりました。けれども、観光地区はですね、入魂式、地車修理を行いまして、入魂式を行ったということで、栄光の許可をいただきました。来年はですね、皆さんと一緒に秋祭りが楽しめたらいいなと思っています。寒くなってきました。風邪などひかないようにしてくださいね。気をつけて皆さん帰ってください。地区の皆様にはいろいろとご支援ご協力いただきましてありがとうございました。また勧誘会の皆さんも青年団を支えてくれてありがとうございます。来年も青年団を支えてください。青年団、来年いい祭りしようね。簡単ですが私のご挨拶します。失礼します。続きまして、勧誘会会長挨拶、会長よろしくお願いいたします。こんばんは。はじめに、このような、お披露目号、許可をいただいた村方の皆さん、ありがとうございます。ほんで、青年団、短い時間だったけど、楽しんでくれたと思うわ。どうしてもこういうコロナの中でやっぱり祭りをやるっていうのはやっぱり賛否両論あって反対もね賛成もあると思うんやけど、その中でもね去年もせいややりよったようにで今年はヒロミがついて同い年でね1日しかできへん祭りやったかもしらんけど、俺はやっぱりその中でもこうやってみんなの士気高めてやっぱり祭りをやっていくっていうのはそんなコロナウイルスどうやこうやと言うてられへんから。やっぱりこれを今後もほんまに若い子ら引き継いでやっていってほしいと思うからお前らが頑張って指導していただってくれ。ほんで、この町来てくださってるギャラリーの皆さんも、毎年ほんまにありがとうございます。これからも観光地の祭り頑張っていくんで応援の方よろしくお願いします。ありがとうございました。続きまして、団長の挨拶、団長よろしくお願いします。こんばんは。今日は、入魂式のお披露目飛行ということで、短い間でしたけど、このような、皆さん、多くのギャラリーの方に見に来ていただき、そして村方の皆さん、海遊会の皆さん、青年団、ほんまにご協力いただきまして、ほんまに素晴らしい、日になりました。僕にとっても、本当にもう一生思い出に残る一日になりましたし、ほんまに皆さんに助けていただいて今日この日迎えられたのでほんまに、嬉しいと思います。来年は
コロナの中もう吹き飛ばすぐらいの、祭りを健太郎がやってくれると思うんで、来年も村上の皆さん、勧誘会の皆さん、経営団力合わせて観光地の祭り盛り上げていきましょう。ありがとうございました。続きまして、来年の団長挨拶、来年の団長お願いします。来年団長させてもらいます藤野健太郎です。このコロナ禍の中、最高にいい祭りができたと思います。それも村方勧誘皆さんのおかげで最高の祭りができました。来年はコロナが収束して3日間できることを願って、僕ら青年団も頑張っていきたいと思います。またご協力のほどよろしくお願いします。来年も絶対行ったろ最後に観光地らしい祭りせなあかんね。ひろみ、お前のものとのよ体もうねえや。ひろみ親父見てくな。ひろみの兄貴言うな。皆さんもね、本日3度目なんですけども、この中でちょっと一言皆さんに、去年その後、全然祭り2年経って、コロナの関係で、来年はきっと祭りができると思います。でも来年は祭りする中で、このコロナで自分が集まってねっていろいろ思うだと思うんです。この賛成派、反対派って結構あったと思うんだけど、来年多分それでちょっと言い方が各地にいろいろあるとは思うんですけど、そんなんもう関係なしに、もちろん間違ってないことなんで、みんな顔して祭りできるように、もうそれだけは皆さんにちょっとお願いしておきたいと思います。2年間祭りできへんかった分、今から韓国は一発やらせてもらうんですけど、それに合わせて派手に騒いでるとは、この時期ちょっと言いにくいことなんですけど、手拍子ぐらいは全然仕事結構なんで、今日は祭り終わったら、令和3年度の祭り締めくくって、きっちり来年から、きっちり明日からは来年に向けて、祭りに進んでいけるように、皆さんご協力お願いします。まあ、来年終わるからこれ最後や。
ちなみに最後の一発、俺らができるものはこれが精一杯です。よっしゃ、ほら、みんなで気合い入れて何いうことないな。最後の一発、ヒロミのグランドフィナーレかかってるね。よっしゃ、頑張れ。最後に全開いったのかい。よっしゃ、いいか秋は河内の秋は河内のあんこ
あ
Yes.